はい、レオンチャンネルです。エボルドライバーとフルボトルの連動検証もレジェンド系をやって、パンドラボックス系の60本もやりましたので、ほぼほぼ終わりましたが、あとまだ連動させてないのは、サンバガラスとか、ハンマーとか、あとこういうね、まあ、音声的には変わりませんが、特殊な形のスクラッシュゼリーとか、マグマボトルとか、あとはブロス系のやつとか、まだちょっとありますので、エンプティとかもね。このあたりも、今回の動画で一気に連動させてみましょう。ではまずはサンバガラスから行こうかな。ベストマッチはなりませんから、とりあえず個別音声だけ。おー、英語に変わって、フクロウがオール。じゃあキャッスルは白とか？いいね、犬みたいな。さっきのシンプル。え、じゃあクワガタはさ、ガタクみたいにスタッグビートルとか？おお、ガタック感。うん、これでチェンジ的なね。フルボトルはクワガタ、カブトムシ、ハチまではあるけど、トンボとかサソリがないんだよね。あとバッタもないか。じゃあさらにハンマーは意外。そうっすか、いいな。じゃあエンプティ、これはレーン何もないんですが、どうなるかっていうと、はい、当たり前のように無反応でございます。あとはスタークとナイトローグのコブラ、コウモリ。この辺はあれですね、バットフルボトルとかコブラエボルボトルと変わりませんよね。そうですね、同じ。あとはドラゴンマグマフルボトルは普通にドラゴンですから、これ例えばライダーエボルボトルと組み合わせればエボリューションで、はい、このボトルでもこちらと同様にドラゴンフォームに変身可能ですね。そもそもピン配列が同じですからね。ということは、普通のゼリーではハマりませんが、ガシャポン版のスクラッシュゼリーならセット可能ですから。同じように変身音を楽しむことができます。これちょっと浮いちゃうんですよね。まあ、この要領で、横にロボットスクラッシュゼリーをセットして、両方ともスクラッシュゼリー状態にすることも OK ですね。この見た目も案外悪くないけど、あ、でもこの状態だと回してもピンで浮いたりしませんね。ただ組み合わせ的には普通にトライアルフォームサウンド。じゃあさらにブロス系も行きましょうか。リモコン、リモートコントローラー、リモートコントローラー、エンジン、発動機、発動機で、これは生徒系のエンジンフルボトルと同じですね。ピン配列も同じなので、このボトルとバートを使えばコウモリエボルマッチ、エボルマッチで、バッドエンジンのサウンドを鳴らすこともできますね。なのでこの要領で例のクロコダイコンもこのボトルがあればいけますね。それはまた別の動画でもうアップ済みですから、リンク貼っておきますので、そちらからご確認ください。そしてクロコダイルクラックボトルはクロコダイルがワニー、
いいね。あと特殊なところで言うと、一番くじのラビタンとかも、エボルドライバーにセットすると、こういう見た目ですね。まあ見た目的には相当変わってますが、音声は先ほど確認したラビットタンクと特に変わりませんね。ラビットタンク。そんなところかな。あとは例えば、ラビラビタンタンのやつとかを一本で刺すと、はい、このように、ベルト側から特に音声は鳴りませんが、その後に待機音が鳴って、変身音ですね。本来はこっちから鳴るような形ですが、今は鳴らない。逆にして、こっちをセットしても、あ、こっちもともとピン配列がありませんから、無反応ですね。なんですけど、振って、例えばタンクにして、セットすれば、ハザードトリガーがなくても連動遊びをすることができますね。はい、ということでエボルドライバーとフルボトルの連動のまだやってなかったいろいろなサンバガラスとかハンマーとかマグマボトルを使っていろんな連動を確認しました。これでもう現状発売のフルボトルは一通り連動し終えたと思いますので、あと噂のねタンクとかロックの特殊連動もやりましたし、現時点でのエボルドライバー遊びはほぼやりきったと思いますので、まだこういうのがありますよという情報がありましたらぜひコメント欄で教えてください。以上、エボルドライバーといろんなフルボトルの連動確認動画でした。